おはようございます。おはようございます。北見市に来ています。はい、まあ、今日のラブ北海道は、うん、ここに来ないと楽しめないイン北見。北見に来ないと楽しめない、北見でしか楽しめない。かわいい。なんか寝てるよ。ちゃうまい。わー、反則級だ。ここでしか味わえない感動を求めて北見に来た。道東オホーツク県の中核都市北見にやってきた2人。さあ、もう北見に来ないと味わえない可愛さがあるということなんだけど、可愛さ、まあ、なんかゆりえにとっておきのものっていう。え、なんでしょうね。さあ、行ってみましょうか。行きますか。こちらですけど。可愛いんだ。北見でしか味わえない可愛さって。こんにちは。キツネ。キツネ？というかね。寝てる。え、かわいい。あそこもいるよ。見て。いや、こう座ってる姿がやっぱかわいいね。かわいい。これ目つきがかわいいな。ちょっと眠たそう。こんにちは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 。そもそもここはどのような施設なんですか？あの、キツネがですね、まあ、キタキツネ、まあ、通称キタキツネって言うんですが、キタキツネを大体50匹放し飼いにしております。50匹もいるんですか？はい、北見でしか出会えない可愛さとはキタキツネ。ここは北海道で唯一キツネに特化した牧場。キタキツネが放し飼いでのびのびと暮らしています。あの尻尾がたまらないですね。時々出会うキツネだと、はい、なんか痩せてるキツネが多いんですよ。そうですね、あの時期的なものもあるんですけど、冬にかけてあの毛が伸びてきて、あと脂肪も蓄えて寒さ対策、なので割と太ってるとか丸くなる。丸くなっちゃうとなんか可愛いですよね。可愛いです、可愛いです。可愛い、はい。まあ、それこそ野生のキツネだと触っちゃダメじゃないですか。距離を取っておきたいんですけども。そうですね、やはりあの病気の心配がありまして、キツネ独特といいますか、あのエキノコックスという病気がありまして、まあ、それは野ネズミを食べてかかるんですけど、一応うちのキツネの場合は駆虫剤、薬を年に3回4回定期的に与えてるので、はい、でまずネズミをこの子たちは食べることないので、病気の心配はないんです。あ、病気の心配はないんだ。はい、じゃあもうちょっとこう近くにいわゆる見ることはできるということですね。見ることはできます。はい。ここはここのいわゆるそのなんていうの、牧場の特徴。そうですね。はい。奥にはさらにたくさんのキツネが。たくさんいるんですよ。本当だ。なんかみんな寝てるって感じです。ここはキツネたちのお昼寝スポット。キタキツネは夜行性の生き物なので、昼間には可愛い寝顔を見ることもできます。やっぱこう丸まって寝てる姿が犬とこう似てますね。そうですね。それがまた可愛いね。可愛いですね。あ、でもそれぞれやっぱり毛の濃さとかも違いますね。個体によって色がやっぱり薄かったり濃いのもいますから、一匹一匹やっぱり性格も違うんですよ。性格もみんな違いますね。もう私たちが行っても逃げるのもいるし、ほっといても来るのもいるし。この子の名前なんて、この子は福ちゃんだ。福ちゃんって言うの？福ちゃん、ちなみに福ちゃんってどういう性格なんですか？福ちゃんは、まあ、あの今寝てるからおとなしいですけど、起きたら結構 うるさいというか。うるさいんだ。はい、しつこく来るタイプです。すると不思議な木を発見。キタキツネの木。え、どんな木？ほら、ひょっとしたら発見しちゃったの。え、本当ですか？ちょっとね、ちょっと揺れ、ちょっとこっちに来て。いや、いるじゃん。いるよ。あ、いた。いた、いた、いた。ほらほらほら。あ、登ってる。あれですよね。あ、いましたね。はい。いたね。
よくそこで寝てますね。いや、この子の顔めちゃいい。実はキツネは木登りが得意。この木は枝分かれしていて登りやすいのか、よくキツネが木登りする木なんです。これ一位の木と言うんですけど、この秋になったら赤い実がなって それを食べたりもするんですよね。あ、さらにキツネではなく、あれタヌキですか？これタヌキです。タヌキ、タヌキもいるんだ。北キツネ牧場にはエゾタヌキもいるんです。キツネと一緒に暮らしています。野外ではタヌキ見るの初めて。私も初めて。今時間起きてるのはちょっと珍しいです。珍しい。普段だともう寝ちゃってますけど。なんか足が短いのがまたいいですね。そうですね。いいですね。ぷくっとしてますよね。家の近所にね、たぬき工事っていうね。たぬき工事じゃない。という神社もあったりするんですよね。神様ですね、僕にとって。かわいいキツネがそこら中にいるので、シャッターチャンスがいっぱい。ベストショットはこれかな。あー、いいね。やっぱりこう下白雪だからね、うんうん、毛の色がすごい入るよね。そうそうそう。あのこれどうだろう。お、かすごい。ベストショットじゃないですか。ベストショット。カメラ目線。カメラ目線でしょ。キタキツネを間近で見られるキタキツネ牧場、北見でしか出会えない可愛さです。さあ次は、はい、ここに来ないと味わえない美味しさ、うん、があるんです。グルメですね。その通り。まあ北見といえば焼肉。その通りです。焼肉、北見に来ないとですね、はい、味わえない焼肉あるんだけれども、はい、まずはですね、老舗の味覚園にちょっと早速行ってみましょうか。味覚園さん、まあ食べたいよね。食べたい。北見といえば焼肉。人口あたりの焼肉屋さんの件数が北海道一番。真冬に屋外で焼肉のイベントが開催されるほど、北見の人は焼肉が大好き。2人は北見の老舗焼肉店味覚園にお邪魔しました。北見に来ないと食べれない焼肉があると、はい、そうですね、北見といえば、生ホルモンと、熟成サガリと、この2つはもう、ほ、これは来ないと食べれないんだ。そうですね、どこのお店でも あるとは思うんですよね、ホルモン、サガリは、うん、ただそうですよね、鮮度が違うんですよね。北見市民はホルモンとサガリが大好き。鮮度が違うホルモンとは。じゃあ当店自慢の氷締め生ホルモンでございます。ありがとうございます。僕が食べてるホルモンって結構、ま、白いの多い。そうですね、新鮮なホルモンはピンク色なんですよ。ピンク色で油が白いのが特徴ですね。東もことに土地区場がありまして、で朝仕入れてきます。で工場の方でさばいて、夕方にはお店の方に納品されるんです。ですのでその日のうちに新鮮なホルモンを出せてるということ。お店で出てくるのは食肉処理場で仕入れたばかりの新鮮なホルモン。氷で締めることでさらに鮮度を保っています。北見ならではの新鮮なホルモンを体験。必ず焼くときはこちらの皮から焼くのが特徴ですね。油の方から焼いてしまうと油が落ちていって、旨味が逃げていきますので、はい、必ずこの皮の方から焼くようにしてください。炭ですね、焼き肉は。炭です。この備長炭がね、またいい香りをつけるんですよ。で皮の方をしっかり焼いて、油の方は控えめでいただくのが美味しいですね。もういい感じですか。はい、いい感じだと思います。ホルモンの味が際立つ塩コショウでシンプルに。いただきます。うわ、うまい。ありがとうございます。やっぱり新鮮だからね、味がすごいですね。でもうまいです。甘みありますね、本当に。甘みがあるんですか。全く臭みがないの。香ばしくて最高だわこれ。さらに焼肉を美味しくさせる北見の名物が。北見といえば生タレ。生タレ。生タレ。加熱してないで作るタレですね。かなり沈殿しやすいんですよ。なのでしっかり回して。回す。振ると飛び出ちゃいますので。はい、結構とろっとしてます。
醤油をベースに北見産の玉ねぎであったり果物であったりとか、あとは企業秘密な部分、また企業秘密あるんですね。企業秘密。うん、合いますね。ホルモンと皮がちょっとパリッとしていて、はい、中のこの脂身の部分がちょっと柔らかくて、ああやっぱ生だからちょっとこう玉ねぎの感じとかとろみのある中にも玉ねぎ感がしっかり感じられますよね。生タレというのは北見のホルモンとは切っても切れない関係だと。うまい。そして北見のもう一つの定番、サガリもすごい。熟成サガリですね。あんたこの切り方がすごいな。おいしそう。美しい。このサッシの具合は最高ですね。こうしかもちょっと厚めですね。北見ならではのサガリとは、近郊のオホーツクで取れたものを使っておりますので、新鮮なうちに仕入れてしっかり熟成寝かして提供できるというのがやっぱり強みかなと思います。新鮮な状態で仕入れ、綺麗なサシが入るまで熟成、柔らかくてジューシー、北見ならではのサガリです。このサシの入り方っていうのはやっぱりいいね。うん、わあ美味しそう。ちょっと厚切りにして表面をこの炭で一気に焼いて旨味を中に閉じ込めるという。あ、閉じ込めるってことですね。はい、お、もういいじゃないですかね。いい感じで。はい、生だれをいただきます。そうですね、柔らかい、焼き具合最高。ありがとうございます。本当わ、おいしい。タレいいですね。牛肉と玉ねぎと合うんですよ。合いますね、牛肉と玉ねぎは。焼肉も普段僕結構好きなんで、ええ、よく食べたりはするんですけどね、なかなか本当に来ないと味わえないっていう美味しさって、はい、やっぱり北見にはあるんですね。北見でないと味わえないホルモンとサガリ、さらに味覚園では数量限定プレミアムなお肉も。うわ、これ何これ。こちら黒毛和牛の流氷牛フカヒレでございます。え、なんフカヒレ中華の定番でしょ。高級料理フカヒレランクみたいなレベル。そういうわけではないんですよ。そういうわけどういう意味なんですか。部位的にこういうフカヒレの形をしてるんですよね。そういう形からフカヒレと呼ばれるようになってます。で、一頭から取れる量でいうと500グラムから1キロはないかなぐらいの量になりますね。ブランド牛流氷牛のリブロース、その中でも希少な部位フカヒレとは。なんかね、美しいけど輝いてますね、お肉。すごいいいサシの入り具合。こちらを食べていただくにはこちらの特製のタレがあります。これは何ですか。なんか気にしてますけど醤油をメレンゲ状にして固めた泡醤油、これが油の乗ったフカヒレと相性抜群。刻みわさびと一緒にお肉に乗せていただきます。あーうまい。俺味わったことありません。本当ですか。いただきます。これはすごい口の中に入れた瞬間でとろけていきますね。しかもこの泡醤油がいいですね。こう、そうですね、お肉の上に乗せた瞬間、はい、ちょっとこう溶けていって、うわ最高。最高ですね。よりなんかこう焼肉が好きになりました。なるほど、北見に来る口実ができたね。できた焼肉食べに行こうですね。そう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 。美味しかった。満足です。北見の焼肉を堪能した2人が続いてやってきたのは北見市内にあるカーリングホール。あら、こんにちは。こんにちは。すごく綺麗ですね。はい、もう去年10月にできたばっかりのカーリングホールでして、うん、もう大人の方はもちろんですけどお子さんまでを体験していただいてます。もうさすがなんか北見はカーリングの街って感じしますね、うん、初心者の方でも道具一式貸し出ししてますので、はあ、手ぶらで来ても体験していただくことできますので今日もどうぞ
体験してってください。無理。投げる。投げないな。去年オープンしたアルゴグラフィックス北見カーリングホール、本格的な練習はもちろん、インストラクターに教わりながらカーリング体験もできるんです。ありがとうございました。ありがとうございました。よかったです。楽しみながらちょっとカーリング気分を味わうことができて、そういうことです。よかったです。ところで今回のテーマは北見でしか味わえないこと、ここには一体何があるんでしょうか。はい、カーリングの競技力をアップさせるための世界初の技術があるんです。なんとこちらのカーリングホールには世界初のシステムが。その研究をしているのがこちらの増井教授。今北見工業大学で、カーリングっていうスポーツを支援しようと、そのためのいろんな技術の研究をしています。でちょっと見ていただこうと思うのは、ストーンの動きを捉えるシステム。世界初のシステムとは、カーリングのストーンの軌道を一本の線にして目に見えるようにするというもの。こう測定することによってどうなるのなんですか。それで、自分が正確に、思った通りのところに投げれてるか、それとも、ちゃんと何回も同じところを投げてるかっていうのが分かるようになってます。ゴルフだとスイングしたら同じ軌道、こう同じ球がこういけるような、こう重複性ができるような。そうですね、そういうのをちゃんと確かに目で見て分かるようにしよう。実際にシステムを見せてもらいました。これ、ここにストーンがありますけども、普通のストーンじゃなくてちょっとなんかついてますよね。なんかついてますね、装置が。これが測定するための装置の一つです。このストーンを今から投げてもらいます。そうすると今度は上にカメラがあるんですけども、このカメラで測定をすると。はあ、これ何、青いのがカメラ。そうです、そうです。これ全部だよ。全部です、12個ついてます。あ、じゃああれでずっとストーンを追うみたいな。そうです、その通り。ストーンに取り付けられているのは2つの赤外線ライト。カーリングシートの頭上には赤外線を撮影するカメラが取り付けられています。早速ストーンを投げてもらい測定してみると、あ、来た、動いた動いた。これね、はい、これ今カメラが切り替わってるところですね。カメラがストーンに取り付けられた2つのライトの動きを追います。すると、で、あ、出た。これが学生さんがそこから投げ始めて、そうですね、はい、ここ手を離して、はい、この軌道でグググググググ来ました、はい、でここで止まったってことですね。うん、12台のカメラが撮影したストーンの動きをつなげることで、ストーンの軌道を一本の線にして見ることができるんです。感覚でやるよりもこうやって分析してもらって正確にこう、うん、ここがダメだよって分かりますもんね。目で見れるっていうのも楽しいですよね。これちなみに先生、これこの装置っていうか、こういう研究っていうのは世界初、これはまあ今までないと思います。その開発された理由というのは、やっぱり選手のいわゆるその実力っていうかレベルは上げるため。そうですね、トレーニングに応用してもらうとか、うん、あとはその実際にカーリングって科学的にはよく分かってないところもいっぱいあるので、それを研究したいっていうのもあります、ね、やっぱり北見だからいい選手がたくさんいるし、経験者もたくさんいる、でないとやっぱできないですよね。データもですよね、ですよね、ちょっと感動したな。なるほど。さすがカーリングの街北見、世界初、カーリングの競技力をアップさせるためのシステム。まだまだこれだけじゃないんです。ここが、分析室って言います。いろんなシステムのデータがここに集約されてる。いろいろやっぱりパソコンとかいっぱいありますね。そうですね。でこれはストーンを投げる姿勢を解析するシステムの画面です。次の世界初のシステムは、カーリングのストーンを投げる姿勢を解析するシステム。僕の汚いフォームで一回ちょっと測定していただいても可能なものなんですか。もちろん可能です。実際にリちゃんのストーンを投げるフォームを解析してもらうことに。お、来た来た。カーリングシートの両サイドにあるカメラがストーンを投げる様子を撮影。すると、あ、解析中ですね。もう今解析中、はい、解析中ですね。お、バチですか。すぐ
もう速攻で結果が出ました。結果出ました、はい。はい。その輪郭部分だけを抽出したものです。ね、あ、これね。はい。はあ、わ、すごい。投げた姿勢が骨と関節だけで表示されます。完全 3D っていうか、全部見えちゃうみたいな、うんうん。フォームを立体的に見ることもできるんです。例えばエキスパートの人、上手い人のフォームも一緒に解析をして、はあ、その結果を比較することで、はあ、まあ、自分がどこがうまくいってて、どこがうまくいってないかっていうのはすごく分かりやすくなると。実際にインストラクターの林さんとリちゃんのフォームを重ね合わせてみると、はい、これが比較画面ですね。青がリちゃんさんですね。他が林先生ですね。いけますね。はい、まず横から見た時に、うん、あの後ろ足の伸びが違う。違いますよね。林さんは後ろに足がしっかり伸びていることが分かります。僕の青い点が先生と要は一致すればするほど、そうです、僕もやっぱりこういいフォームってなるわけですよね。ただ単に練習してるとこう重ね合わせるってことはできないですよね。できないですね。なのでこういうシステムがあるともっとあのいろんな見方をしながら便利に練習ができる。世界初カーリングのストーンを投げるフォームを改善するためのシステム。他にこんなものも。こちらにあるのがこれはの AI シミュレーションシステムっていうんですけども、これはコンピューター上でカーリングのゲームを通して作戦を学んでいこう、そういうのをサポートしていこうっていうシステムになります。パソコン上で AI とカーリング対決をするシステム。表情のチェスとも呼ばれるカーリング、ゲーム感覚で戦術を学ぶことができるんです。技術もあって、うん、戦術もあってこう足せば、うん、バッとこう、そうですね、はい、でここのシステムはまあその両方をサポートしようと。このシステムを利用するため北見市外のチームも練習に来るといいます。まさに北見でしかできない体験。カーリングは、もう北見やっぱりすごいですね。ありがとうございます。こういう設備があってよりその北見全体のカーリングのレベルを向上させて、そうですね、日本のね今カーリングもすごくブームになってきてるので、ここに来ないと楽しめない元気だ、まあ、僕は存分に楽しめましたけどね。はい、リレーはどうですか。めちゃくちゃ楽しかったですね。はい、私初めてのものが今回結構多かったんですよね。ほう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 、勉強になったと。来てよかったなって、はい、思いますね。いろんなまたね北見に来る口実もできました、うん、イエーイ、楽しかったです。楽しかった。今年も楽しかったです。